はい、どうもこんにちは。中小企業診断士独学合格への道開催の新井です。今日はですね、少し気が早いかもしれないんですけども、一次試験の当日に気をつけることっていうのを今日動画を撮っておいて、前日とか近づいてきたらですね、この動画を見れるような感じで用意しておこうと思っています。私もですね、この当日までにですね、いろいろと準備をして、今振り返るとこうしておけばよかったなっていうのがいくつかあって、まあ、それも織り込んで、これから受ける皆さんの何かお役に立てればいいなと思っています。ではちょっと早速スライドをいきますけども、まずですね、まあ当たり前と思われるかもしれないんですけど、1週間前くらいに、もう道のりをですね、実際歩いて確認をしておいた方がいいです。っていうのがですね、意外と遠いなとか、どこにコンビニがあるのかなとか、その朝食を買ったり、昼食をあらかじめ買っておいたりとか、駐輪場はあるのかなとか、まあ、電車で行く人、自転車で行く人であればですね。で、会場の雰囲気どんな感じなのかなとか、これ見てるのと見てないので結構イメージが変わってくるんですよね。その、実際に自分が受けてる姿っていうのが、この見てからはイメージができるので、その、なんか安心感、当日、ね、朝起きて準備して行くまでの間、この期間っていうのを実際にイメージできているかどうかで、すごくその試験に臨む姿勢も変わってきますんで、少しでも精神的なケア、負荷にならないようにしておいた方が絶対いいんですよね。だから、その近くて一回行ったことある人でももう一回行くぐらいの感じで、見といた方がいいと思います。私は実際に、大阪アカデミアっていうですね、すごく遠いところで、駅もなんかモノレール使わないといけないところで、歩いてからも15分、そんなかかんないかな、まあ、10分15分ぐらい要したんですよ。なかなか長えなと思って。なので、当日雨が降っててですね、なんか遅くなっちゃったりとかしてね、本当に困りそうな経験があったので、絶対に見ておいた方がいいです。そして次なんですけど、もちろん、もうこれも当たり前すぎるんですけど、めちゃくちゃ重要だからあえて載せてます。何よりもまず受験票ですね。私は受験票をですね、二次試験の時に、前日になぜかゴミ箱に捨てるっていうことをやらかしてですね、本当にもう、そんなことないようにですね、皆さん、まあ、ないと思うんですけど、皆さんはね、すぐに、届いた瞬間にですね、大事なところに入れといた方がいいと思います。はい、で、あと写真を貼るっていうのはね、地味にありますから、こういうのも、持っておくのと、あとはその写真の写りが悪すぎて、なんか本人確認みたいなのがあるらしいんですよ。そういう場合は。そういう場合は身分証明書、写真付きで持っておく必要があるんで、まあ、免許証持ってる人であれば、これ確実にあった方がいいですね。まあみんな持ってると思うんですけどね。で、あとは、鉛筆、シャーペンですよね。で、時計。これも私ですね、やらかしましてですね。時計を入れたのに入れてないと思っちゃって、時計なしで受験したんですよ。1日目。だから、時計もね、なんかリュックとかに入れるとですね、ポケットがいっぱいあって、どこに入れたのか忘れちゃったりとかしてね、で、勝手になんか忘れてしまったとか思ったりして、そういうことにならないようにしておいてください。で、あとは参考書ですね。この、私の別の動画で撮ってますけど、その、休み時間に5点あげられるっていう私の理論がありまして、そのためにノートを持ってった方がいいです、絶対に。その、振り返り短期記憶っていう意味で、使えますから。これ持ってってください。ちょっと重いかもしれないですけどね。で、まあ今だとマスクですかね。替えマスクみたいな感じで持っておいてもいいんじゃないかなと思うんですよね。万が一じゃ紐が切れちゃったらどうしようとか、わかんないですけど、マスクなしで受験するわけにいかないと思うんで、替えマスクはあった方がいいと思いますね。あとはセイロガン。これは私があってよかったものなんですけど、試験が近づくまでのこの1週間、試験直前の1週間っていうのは、すごく私追い込んでやってたんですよね。で、カフェインを摂取しまくってですね、コーヒーを飲みまくってたんですよ。で、当日にね、腹下しちゃって、本当にカフェインの取りすぎ良くないんですけどね、本当は。で、うわーってなって、1科目目が終わった後になんか腹痛いな、みたいになって、で、なんか知んないけど、これ別に意図的じゃないんですけど、セイロガンが入ってたんですよね、リュックに。だから、飲んだらすごい回復してですね、良かったんで、なんかそういう心配がある人は、セイロガン持っといて損はないと思います。で、あとは上着ね、クーラーのその、効き入れですよね。これも調整してくれるらしいんですけど、やっぱ暑い寒いあるんで、まあ暑ければ脱げばいいだけなんで、
寒かった時のために、羽織れるものを持っていた方がいいですね。はい。で、これをですね、前日までに用意しておいた方がいいんですね。当日に絶対この作業やらないでください。もう、持ってくだけっていうふうにしといてください。これは私に、自分にも言い聞かせてるんですけど、大事なね、商談とかあったりとかわかんないですけど、これからたくさんいろんなね、日があると思うんですけど、前日にやっておくって超大事なんで、学校の授業とかね、小学校とか中学校の時とか、私、朝用意するタイプだったんですけど、それでよく忘れたりしてたんですよね。それで大人になって学びました。やっぱ前日にやった方がいいです。当たり前なんですけどね。焦らなくて済みますからね。はい。じゃ次なんですけど、カフェイン摂取に注意ということで、さっき私も言いましたけど、当日の話です、これはさらに。利尿作用がめちゃめちゃあるんで、あんまり飲まない方がいいと思うんですね。で、私はモンスターっていうエナジードリンクを昼休みに注入して、午後を乗り切るみたいなやり方やってたんで、摂取タイミングとかも考えた方がいいですね。朝から飲むと、ちょっと朝って胃がまだ起きたてだから弱まってるから、朝とかに飲まない方がいいのかもしれないです。まあ、この辺はちょっと皆さん、自分の体調とね、相談してもらえればいいなと思いますし、あとはですね、トイレに別に何か行ったって怒られないんですよ、その休み時間であれば。だから、トイレには毎回行くぐらいいいんじゃないかと思ってですね、私はですね、よくわかんないですけど、そのトイレを別に毎回行かなくて、3科目目かな？あ、じゃあ2科目目か。別に行かなくていいやと思ってたんですけど、途中なんか、尿意を催してですね、試験中に、行っときゃよかったって思ったんですよ。で、行っときゃよかったとか思うぐらいやったら行けばいいんですよね。もう、毎回行って、とりあえずトイレ行ったっていう安心感で受けた方がいいと思うんで、なんかトイレ別にしたくなくても行くぐらいでいいと思うんですよね。はい。ちょっと皆さんぜひこれ意識してもらえると思います。で、迷ったらどうするかを決めておくっていうのは、つまりですね、残り2択、あるいはもう4択でわかんないっていう可能性があります。一次試験だと。で、その時に、もう、例えばですね、どうであろうと2を選ぶとか、例えばですよ。2っても決めておくんです。で、そしたら迷わなくて済むので、時間が捻出できるんですよ。どっちみち4分の1なんで。で、あるいはですね、少しでも可能性が高いものをもう直感で選ぶみたいな。もうそれでいいんですよ。次の問題すぐ行くっていうのは大事なんで、本当に考えなきゃいけない問題、特に財務会計とかそうだと思うんですけど、そこに時間を費やせれば、トータルの得点は上がるんです。しかも仮に勘が冴えていれば、そこはもう正解できてるんですよね。なので、これはあらかじめ決めといた方がいいですね。そして次がですね、解き終わったら見直して、マークミスとか、勘違い、不確定答案をきっちりやりましょう。その時間があればですけどね。私はこれでなんか、途中で気づいて直して正解になった問題が結構あったんですね。なので、見直しっていうのは大事です。マークミスはしてなかったんですけど、よく考えたらこれこっちじゃないかみたいな、選択肢の選び直しをして、まあそれでね、間違うとすごく後悔しちゃうんですけど、でもよくこう精査してですね、こっちの方がいいってその時思って、もう確信レベルまで行ったんで変えたりしてたら合ってたんで、見直しっていうのはすごく大事だと思います。そして次、そしてそれも全部終わったらもう出ましょう。勇気を持って。30分前までなってたんだったら、これはまあ見直しを最終時間までやるっていう、そういう、なんていうんですかね、ストイックっぽい精神も、まあそれはそれでいいんですけど、私はですね、その時間をむしろもう次の科目の勉強に当てた方がいいって思ってる派で、私はですね、経営情報システムと、企業経営理論かなが早く終わったんですよ。なので、もう出ました。なんか結構残りに時間は25分ぐらいあったんですよね。で、もう、いいやということで、出て勉強したらですね、やっぱり次の科目の、なんか、問題が出たりもしたんでね、勉強したところが、これはですね、勇気を持って出ましょう。最後までやるっていうのは別に、美的なんですけど、なんかいいんですけど、そこはいいですし、関係ないです。点を取ることが仕事なんで、この試験においてね。はい、出ましょう。次。できそうに見える人は意外とできてない。安心してくださいということで、なんか私のこの二次試験とかもそうだったんですけど、できそうな人が席の近くにいるじゃないですか。で、受験番号は私の一個前だったりするわけだ
たりするんですけど、その近くにいた前の人がね。で、受験結果見たら落ちてるんですよね。番号なかったんですよ。そのできそうだなって思った人が。だから、こういうことは多々あるっていうことで、何て言うんですかね。自分よりこの人すごそうだなみたいな変なプレッシャーは覚えなくていいってことですね。ハリボテみたいな感じなんで、できそうにしてる人って意外とできてないんですよ。で、なんか、あんまりそういうのも関係なく、普通にしてる人の方が、普通にできますからね。っていうこともよくあるじゃないですか。仕事とかもそうじゃないですか。なんか仕事とかも、やたらこう、なんていう、頭でっかちで理論ばっか語ってできるぶってる人とかって全然できてないなって結構あったんですよね。なので、気にしなくていいです。もう、自分の内面のみを見ていればいいと思います。次、昼食が軽めにっていうことで、私は蕎麦食べてました。蕎麦結構おすすめですね。なんか、すすれますし、軽いですしね。サンドイッチとか、まあ、そんなんでいいんじゃないですかね。がっつり食う必要はないということで、まあ、みんなね、そんな食わないと思うんですけど、一応、書いておこうかなと思いまして、はい、書きました。あと、SNS とかやってる暇あったらインプットした方がいいですね。さっきも5点もぎ取る休み時間、なんで、私もですね、その試験の世の中の反応が気になって調べちゃってたんですけど、例えば、経営法務とか、ツイッターとかで、診断士経営法務とかで検索すると出てきて、難しかったとか、できたとか、いろんな意見があってですね、なんか心揺さぶられるんで、そんなのは終わってからいくらでも見りゃいいので、休み時間別に見なくていいと思うんですよね。少しでも合格に近づくために参考書を眺めましょう。そして当日は1時間前には到着しようということで、30分前が確かもう、なんだっけ、受付が開始されるんでしたっけね。確か30分前はね。だから30分前のさらに30分前でね、駅からまあ1時間前くらいにいるようにして、ね、朝食買ったりとか、昼食ね、コンビニで私も寄ってましたけど、で結構混みますからね。自分の家の近くで買っててもいいかもしれないですね、それは。なので、もう何があるかわからないですからね、電車の遅延だったりとかね、途中でなんか、トイレ行きたくなったりとか、ありますし、あとは何か忘れても戻りに帰れるギリギリのラインがね、1時間前到着だと思うんで、これはやった方がいいかなと思います。で、前日は眠くなくても布団に入りましょうと緊張してですね、眠れないとかもあると思うんですよね。頑張れば頑張ってた分だけね。そういう人ほどですね、やっぱ眠れないとかもあると思うんで。で、おすすめはですね、安眠 BGM っていうのが今 YouTube にあるんですよ。睡眠みたいな感じで検索するといっぱい BGM 出てきて、眠りをサポートしてくれる BGM があるんですよ。私、未だにこれも別に試験前日だけじゃなくて、未だに毎日使ってるんですけど、眠りやすくなります。なんか、すごいこう、なんていうの、スパの、安眠ルームみたいな感じの音楽が流れてるんですよね。ちょっと表現できないんですけど。それはですね、聞いてるだけでもいいですし、目をつむるだけでも体力って回復するらしいんですね。だから、別に寝る感覚がなくてもいいんで、とりあえず目つぶっておきましょう。はい。というところで、一応、はい、私からの試験前日、近づいてきたらやることっていうのは以上となります。これを見てる人はですね、もう試験が近づいている人が多いと思うんで、皆さん頑張ってください。本当に、今言ったことを守ればですね、あとは実力さえついていれば受かりますからね。そういう実力外のところでね、落ちてしまうことを避けるための、この動画があったのかと思います。はい。今日もご視聴ありがとうございました。いいと思った方はチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。逃げました。三段。